どうも、マジックオブライフです。どうも、はい、はい、今日はですね、はい、まあ今しがた、はい、終わったばかりなんですが、うん、はい、スクリームさんとバイトルさんで、バイトルさんで合同企画のですね、はい、劇的アルバイトーク、はい、という内容のインタビューをちょっとね、はい、させていただいたんですが、はい、アルバイトで、はい、あの女の子がね、あやちゃんという女の子が来てくれて、はい、初めてインタビューしてくれたじゃないですか、はい、堂々としてましたね。堂々としてました。うちらよりなんなら堂々としてました。お前よりも。でもなんか素敵な、なんかね、こう、うん、僕らもバイト、うん、学生の時にやってたバイトの話とか、うん、なんかメンバーのね、意外な知らないところとか見て、はい、でバイトでなんか学んだこととか、うん、勉強になった違ったものが今にこのバンドに生かされてるんだなってこう、はい、思い知らされた ね、はい、インタビューでしたし、あとはあやちゃん可愛かったね。あやちゃんの話ばっかり。素敵な、もう素敵な笑顔で、はい、もうインタビューしてくれて、もうなんかこうなんだろうね、僕らもバイトしてた時の気持ちに戻れたというか、うん、本当に素敵な企画でした、はい、ね、今後も、もちろんバイトはもうね、素敵な大切な時間だと思います、うん、はい、そこで楽しんだ時間が、輝いた時間が今の年を重ねた時に一生の思い出になると思うので、うん、ぜひやるなら楽しくやるのが一番だと思いますので、うん、ぜひ皆さんバイト頑張って、そして夢を目指してね、はい、僕らも夢がありますし、いつか武道館に立ちたいという夢があります。ぜひぜひ皆さん、一緒に夢を叶えましょう。そして10月10日、ニューアルバムこういうがリリースいたしますので、はい、ぜひぜひ皆さん聴いてください。お願いします。マジックオブライフと中1と中2でした。バイバイトル。バイトル。